急行きです。列車は1号車を先頭に10両編成で参ります。お手持ちの特急券の号車番号と安全策に表示となっております乗車地案内の号車番号をお確かめの上お待ちください。お待たせいたしました。1番線にはやぶさ16号東京行き到着いたします。お忘れ物ございませんようご支度の上お待ちください。11時18分発、はやぶさ16号